台風が過ぎてから気をつけることを3選。1、吹き返し。台風本体が過ぎてもその後ろにはまだまだ強い風が吹いています。油断して飛ばされたり飛来物で怪我をしないように。2、落下物。風が収まったからといって危険が過ぎ去ったわけではありません。飛ばされたものが木の上に絡まったりしていることがあるよ。頭上には注意しよう。3、家の周辺やいつもの道。家や電柱、道路など破損していたり汚れたりしていて、いつもの道でも違った景色が広がっているから気をつけて。他にも知りたいことがあったらコメント欄から教えて。夕方6時、やんばるの森から発信中。